やっほー、みなさんこんにちは、ナカリンスでーす。あーすごいよ、髪の毛がやばいね。しかもさ、昨日さパックしてて、でソファーがね、キツネさんに占領されてたから、もうそのベッドに行こうと思って、ベッドでさゴロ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 携帯いじったりしてたわけ。保湿クリームとかなんか塗ってないわけよ、パックしたまま寝てるから。逆にもうさ、水分が持ってかれちゃってさ、もうパリパリよ顔が。すごい完璧に寝ることって本当にめったになくて、絶対もう来世は完璧に寝る、ちゃんとルーティーンの人になりたい。完璧ルーティーンの女、なんかあと一歩なんだよ、私って。人生においても何においても私はあと一歩なのよ。惜しかったねーって死ぬ時思うんだろうな、 あと一歩だったねーって。何かがなんかすごい、もう最初からベラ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 喋っちゃってますけども、今日日曜日なんですけど、キツネさんのお仕事に小林くんがついてって、結構朝早くから出てったから朝ごはんも作んなくていいし、なんかもううーみたいなさ、朝だけなんだけどね、まあ昼ぐらいには帰ってくるから朝だけなんだけど、みたいな感じの、また二度寝ぶっこけばいいのに、起きたらさ、なんかもう年なのかな、二度寝しようかなと思っても、昨日から9時半ぐらいに寝ちゃってるからもう起きちゃったわけ。そしたらなんかもうすげえお腹空いちゃってさ、昨日なんか夜ご飯が早かったからすごいお腹空いちゃって、だってもう12時間ぐらい何も食べてないんだよ。12時間過ぎか、お腹が空きすぎて、だからもうちょっとウーバーイーツを朝からしちゃおうぜみたいな感じで、ロコロコロコ朝活ロコロコロコスタイルということで、あの朝食の高級ウーバーイーツをみんなで頼もうぜ。うーい、お母さん日曜日だから、朝だから全然罪悪感がないじゃん、多分だよ。まだ全然お母さんはこれから活動して夜も起きてなんとかしなきゃいけないからね、大丈夫っしょ。とりあえず髪の毛をちゃんとしよう。絶対ね、今日もうウーバーイーツを食べた瞬間もうね、もうすぐジム行こうと思って、もう下ね、ジムウェア着てんの、ほらすぐねジムに行けるようにね着てんの。でもさすがにトレーニングウェアで朝ごはんはさ食べたくないなと思ったから、それなんかちょっとさ、パジャマのこう衣だけつけてるっていう感じなんですけども、ウーバーイーツを食べていきたいと思います。私ね、あのね、一個ね頼みたい朝食のとこがあったわけよ。ずっとホテルの朝食みたいなのが頼めるのよ。スクランブルエッグとアボカドのなんかこうベーコンサラダの、あのおしゃれなやつとパンのセットみたいな感じのやつがもうすごい大好きで、もうそれがねまさかのあったわけ。アボカドのオムレツサラダは972円で、パンビュッフェは918円。まあ割と朝からお値段はするんですけども、これはねいいんじゃないでしょうか、朝活に。そこのなんかパンもね買ってんの、進化系生食パン、フィナンシェ食パンだって。フィナンシェ飲み物も頼んでるので、朝から3920円です。死ぬほど高え、朝からやっぱ何人分って話ですけど、一人で食べます。食べ放題企画だからね。これもう一つ気になってた、私全然ビーガンじゃないんだけど、ビーガンのなんかお店でなんかね、豆乳のクリームを使ったあのあれあれ、フルーツサンド、私フルーツサンドが死ぬほど好きで2種類頼んでんの、いちごのビーガンサンドとみかんのビーガンサンド。生クリームが普通の牛乳じゃなくて植物性の豆乳のクリームになってんの、だからそれはもう罪悪感があれでしょ、ないと思うわけですよ。あとなんだこのビーガンプリン、牛乳卵不使用のプリン、どうやって作るのね。これも頼んでるからお待ち申し上げます。ちょっと朝起きて本当に顔も洗ってないので、歯磨きはしたよ歯磨きはしたよ歯磨きはしたけど、あの顔は洗ってないので、ちょっと顔だけ洗ってきます。着いたよ、あー山盛り着きました、すげーでかい。ででん、ホテルの朝食からいきます。美味しそう、見てこのオムレツとこのベーコンのこの多分ね下にサラダが入ってるんだと思う。うわー、もうここがもうグランドハイアット、何下にフルーツとサラダがもう一緒になってる、このこんなおしゃれな、こんなおしゃれなの、私朝から一人で幸せ。そして多分これ多分ねパンのビュッフェだと思うの。はー夢の国、こんな一人では食べれませんけども、パンパラダイスじゃん、どうしよう。なんかフィナンシェ食パンってやつ、これもヤバくない？え、これさ賞味期限明日までなんだけど、冷凍すれば大丈夫。はい、そしてビーガンサンドも届きました。うわーやば、普通にこれ生クリームじゃん、見て普通に生クリーム、ほら
さっき言ってた卵と牛乳を使ってないこちらのプリンです。豆乳とココナッツクリームとアーモンドミルク、はあ、アーモンドとかか。わあ、すごい。どれから食べよう。アングルがちょっと見えないよね。座高が低くならないとさ、私の顔が見えないよね。すげえ人気。アングル大丈夫そう。はい、ということでいただきます。何？これあんこ？あ、これにあんこつけれんじゃん。このなんとかアップリ、なんかわかんない、コットジャムと、多分これイップル、いちごジャムでしょ。で多分これ色的にこれブルーベリージャム。どっちだろう、この白い物体は。あ、ホイップクリームです。いただきます。あー、こういうの大好き、こういうの大好き。いただきます。アボカドか。うわ、すごい、ニューヨークみたい。そう、これ、うわ、アボカドちょ、うわ、うわー、マジでニューヨーク。多分ドレッシングもすごい美味しいんだと思う。超なんかこのアボカドがさ、めっちゃ塩効いててめっちゃうまい。まだアボカドしか食べてないけど、900いくら？わー、安いと思うんだけど。ニューヨーク感を味わえて、なんかこう旅行気分っていうか、ホテルにタイムスリップできるから、なんか全然900いくらでそれができるってすごい安いと思います。オムレツいただきます。あー、朝からこんな綺麗なご飯出せないな。本当に美味しい。言葉を失うぐらいうまい。しかも一人でしょ今。一人なのにこんな贅沢をしていた私は。オレンジも入ってるわけ。パジャマのままこうやって食べるってやっぱルームサービスみたいな感じじゃない。アボカドってむくみ取れんだよ。バナナと同じカリウムがいっぱい入ってるから、このねっとり系ね。何？山盛りモリコのパンも食べてみましょう。あー、やばい、これ何なんだろう。やばい、みんなに伝われ、みんなに伝われ、このもちもち感。あー、みんなに伝わって。あー、普通の食パン、絶対普通の食パン。これあんことクリームをちょっとつけてみる。いやー、罪。明日死んでもいいってぐらい好き。あんこと生クリーム、名古屋、名古屋だよねこれ。あんこと生クリームってなんとかサンドみたいな。米田コーヒー、いただきます。今すぐこのカメラ止めたいぐらい、マジやばい。カメラ止めて集中して食べたいぐらい美味しい。集中して食べさせて今。ちょっと一回みんな静かにして。あ、ダメ、こういうことしてダメ。集中、全集中。美味しいって訳が分かんない、マジで。サラダのさ、こういうさ、レタスと、しかもこの細い系ね、水菜みたいな、ちょっと水菜よりなんかおしゃれな感じの野菜とかさ、発見。ケールね、ケール。あー、赤いやつもあるじゃん。キャベツなんかわかんないけど赤い野菜、それもあって、あと見て、トマトが焼いてあるんだよ。でしかもラズベリーも入ってるし、このブルーベリーの実も入ってるしさ、でアボカドも入っててさ、普通にルームサービスだったらこれ多分2000円ぐらい取られると思うよ。もっといいホテルだとね、多分ね3000円ぐらい取られると思う。はぁ、みたいな金額ね。ファンの子からいただいたメゾンドキツネの、キツネの耳コップです。ありがとうございます。これはお知り合いの方からクリスマスプレゼントみたいな感じでもらって、なんかもらいもんで成り立ってないかこの家ね。飛びそう。食ってみな、飛びそうだぞ。一回ちょっと休憩してビーガンサンド行ってみる。いちごちゃんでしょう、ということでちょっといちごちゃんも行ってきます。これ本当にさ、豆でできてんのよ。豆乳は豆で、牛乳は牛、そういう感じ。まあ今年牛年だけど、とりあえず豆乳って感じで。いただきます。全然生クリームなんだけど、全然全然生クリーム。やっぱさっぱりしたやつじゃないとっていう言葉は私は全然出てこない人間なんだけど、なんかそういう系の方にもおすすめです。さっぱり食べられます。全部の地球を愛しているので、私は全部お食べになるので、とりあえずさっぱりもこってりもどっちも食べやすいって感じなので、そういう感じのやつです。いろいろアレルギーの方とかにもすごいこういう感じでなんか甘いものを楽しんでいただけるってすごいいいよね。本当にありがとう。ほら、すぐ食べちゃった。うまい。食いすぎとかあるかな。誰に？みんなに。最近ね、なんか韓国ドラマを最近見てて、なんかザ・ゲストってやつを見てんの。それがさ、なんか悪魔払いのやつでさ、なんか主の悪魔がいて、それを突き止めるわけ、誰か。だからサスペンスホラーみたいな感じなのよ。で、警察系も入ってくるし、なんかそういう感じでどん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 突き止めるのね。パクなんだったっけ、
パクイルドがパクイルドっていうね悪魔をねどんどん突き止めていくわけよ。パクイルドのなんかしもべたちみたいなね小さい悪魔がいるわけよ。小さい悪魔に疲れたね人たちをどんどんこう悪魔払いしていくわけ。うわ次どうなるんだろうみたいな感じのやつだったんだけど、どうしてもあの水をね吐くとこだけがね、みんなちょっと、ほんと一回見てほしい。ほんとに、一回ちょっと見て。ほんとに、一回見てみんな。結構他はね、ちょっと怖いんだけど。あれが、あれだけちょっと笑っちゃう。やば。じゃあ次どれにする？パン。待って待って、これね、いつも撮ってるちゃんとお利口ちゃんのカメラなわけよ。止まったこととかないのね。だけど今、パクイルドの話をして、したじゃんさっき。パクイルドの話して、そしたら消えたんだけど、いきなり。プルルンとか言って。録画ボタン押してなかったのかなって、今ね、確認したらね、全然撮れてるわけよ。えぇ、ー、パクイルド？パクイルド？パクイルド？パクイルドがいいのかな？怖い。絶対パクイルドの話したからじゃない？ねえ、ウーバーイーツ食べ放題企画でさ、そういうのやめようよ。こういうやつってペイちゃんがいるんだから、いつも。やめて。ペイちゃんいるの？あの人といると、不吉なことが起こる。ペイちゃんがパクイルド。パクイルド？はい、とりあえず何食べよう。くるみパン、私くるみパンが一番好きなの。でもあんこうまそうだね。くるみパンもくるみとあんこは罪じゃない。ちょっと生クリームも、さっきさソイ生クリーム食ってんのに普通の生クリーム食べてる。この人矛盾。うん、余裕酸素運動めっちゃしなきゃじゃん。これ食べ終わったらすぐジム行こう。ねえ、またまたよ。え、どういうこと？パクイルド本当にいる？いや本当になんで止まるの？バッテリーがもう半分ぐらいだったの、さっきのマークが、バッテリーのマークが。今さ、全然戻ってんだけど、バッテリーが。もうやだー。ウーバーイーツ食べてるだけなんだけど、私。これまた修理か、パクイルド、どっちかだよ。修理も嫌だし、パクイルドも嫌だけど、パクイルドの方がマシだな。修理の方がだるいわ、マジで。もうやだ、修理。終わらなきゃダメじゃない？だってもうこれ多分喋ってたら切れるもん、これ。あと一口ぐらい食べる。ねえ、ねえ、閉じたわまた。待って、オーバーヒート？え、でも私そんな熱くないよ、このカメラ。私になんか携わる機械はどんどん壊れていくな。GoPro も相性が悪いしさ。やだ、パクイルド、パクイルド？まだパクイルドの方がマシだ。何回も何回もカメラが止まってた。超イライラしてきたから、ちょっともうこれで終わりにしたいと思います。はい、皆さん、今日の動画も見てくださってありがとうございました。Uber Eats ということで、皆さんいかがでしたか？はい、チャンネル登録がまだの方はチャンネル登録よろしくお願いします。そして、Instagram と Twitter もやっておりますので、そちらの方のフォローも。ナイスチャンス、グッドボタンもナイスチャンス。ではまた皆さん次の動画でお会いしましょう。パクイルド、パクイルド、ここいる？パクイルド、パクイルド、中のインスタでした。この影がパクイルドみたい。バイバーイ。